おはようございます。ありがとうございます。喉の調子どない？だいぶ良くなりました。体調大丈夫？ありがとうございます。鼻声なんですけど、だいぶ良くなりました。ありがとうございます。誰もありがとうございます。元気になりました。ありがとうございます。ゴールデンダルマありがとうございます。ハートありがとうございます。朝ごはんが来ました。メシアでね、ありがとうございます。皆さんも気をつけてくださいね。ゴールデンダルマありがとうございます。今日も可愛いよ、ありがとうございます。スタバのいちご、そうそう、ママと3分の1と3分の2で分け分けしました。ハートありがとうございます。今日も笑顔で頑張るうちにぼー、ありがとうございます。おはよう。誰もありがとうございます。一安心。そう、声はあれやけど元気は元気です。バラありがとうございます。あれが3分の1、3分の1、いや、3分の1ぐらい。だるまありがとうございます。バラありがとうございます。ね、今日も寒いよね。皆さんも気をつけてください。昨日はまだ気温が上がってたよね。そうだっけ。だるまありがとうございます。いただきます。お大事にありがとうございます。たくさんコメントしてくださってありがとうございます。皆さんも気をつけてください。北海道2度なんや。あら、2度。そうなんや。寒いね。5月の浴衣、歌が出てきた。横浜最高17度。あら、トゥインクルっぽいけど違うんですよ。ぽいけどね。ハートありがとうございます。極寒。わあ、寒そう。無脂肪ミルク、ライトホイップ、追加メロン果肉。読めた、よく読めましたね。ちっちゃいから読めへんかなと思ってた。そう、昨日いちごカスタムモバイルオーダーデビューしたから、口で言わなくていいからさ、カスタムいっぱいしました。そう、無脂肪ミルクとホイップ少なめと追加メロン果肉、美味しかったよ。そうそう、7部、そうそうそう、写メ会が追加になりまして、ラスト1枠に滑り込みました。滑り込んだね。はい、ありがとうござちょっいとます。今声大きかった。滑り込んでない。7部に追加になりました。24レーンの7部追加になりました。ラスト1枠に滑り込みました。 ハートありがとうございます。来られる方もする方も結構大変だね。ね、ちょっと空きますが、147、147合ってるかな。社内だから、そうだったかな。で、2ずつ空きますね。ハートと紅茶ありがとうございます。ゴールデンダルマありがとうございます。よち、そうそうそう、よち。カタカナ。
たりも20度いかないもんね。ちょっと寒いね。すごい、初日当たりました。おお、新婚の初日すごい強いですね。ハートとだるまありがとうございます。ハートありがとうございます。締め替え取ろうかな、待ってます。もう1ヶ月だから多分2回ぐらいしかないんじゃないかな、申し込み。終わりの時割れるからさすがに今回ってことはないと思うけど、そう、今日の12時からまた申し込みが、握手会と写メ会&肩たたき会とオンラインお話し会の申し込みがスタートしますので、ぜひお待ちしてます。写メ会は多分もう残り回数が少ないと思うので、申し込みがぜひお早めにお待ちしてます。写メ会と肩たたきします。ぜひ待ってます。だるまありがとうございます。ゴールデンだるまありがとうございます。その頃には帰る予定だったけど居残りしようかしらでもそう、皆さんも待ってる間ね、暇じゃないですかね。大丈夫ですかね。ね、 ATC を散策するしかないよね。うん、って言ってもそんなにないけど、あっちのこの前ライブしたあっちの ZEP の方だったら出れるんやっけ。一回出れるよ。日帰り温泉とかあるけど、そこは住の湯、スーパー住の湯ちょっと時間微妙かな。ゴールデンダルマありがとうございます。お、フィアで買ってみた。おお、ありがとうございます。カレーちゃうよゴールデンダルマありがとうございます。体調大丈夫、ありがとうございますいろいろあるかあらそんな年っていうか肩叩きしますよ。なので肩凝ってるって方もぜひお待ちしてます。ちょっといいスーパーで買った、ちょっといい舌包みって書いてある納豆です。舌包みゴールデンダルマありがとうございますいったん家帰る近かったらありやな。まあ先輩たちのちょうどあるしね、うん、時間そんな7部までいろいろあるんですか。長いね。長いね。一部からあるのに、一部から七部って結構、私単押しって方はねめっちゃ空くと思いますが、二部の間、1、2、3と5、6、等間隔だね。あ、確かに地下鉄の一日乗車券買って夜乗するのもありですね。ハートありがとうございます。舌鼓、舌鼓か、鼓ポンポンっていうやつ。
ああ、鼓っていうの、打つ、鼓を打つ。ほんまや、ケータリング三昧、あれはそうかも。あれでも何したらいいんやろうっていう感じ。そう、テストも終わってるし、テスト勉強というわけでもなく、テストちょうど終わった直後ぐらい。そう、何したらいいんやろうみたいな。まあ練習しようかな。ヘリが。そうやね。そのために ATC に来はった人やったら、そうやな、昔は結構栄えてたけど、どうやろう。昔明太パークがあったんですよね、ATC ホールね。なくなっちゃったけど、まああのショーケースとか見に行くのありかも。ショーケースとかあった気するね。何だったっけ、 ATC ホールに。ショーケースって何？ショールームじゃない？ショールームか。うん、まあ、あるかな。でも昔家具屋さんとかあったけどね。家具屋さんあったけど。お風呂好きなら、お風呂、私お風呂勧めるけど、ちょっとお風呂には時間が出るのかな。ゴールデンダルマありがとうございます。ファーストヤッピーハートありがとうございます。確かに海遊館行けるね。2時間で行けるかな、うん、着いたら帰らなあかんかもな。海を見て黄昏れるのはいいかもしれないね。黄昏れてる人はみんな吉見にとは限らないけど、 NMB のファンの人黄昏れてるかもしれない。今日の12時から申し込みスタートです。ぜひお待ちしてます。あー確かにショールームしたいけどいいんかな、会場からしてって思っちゃうけど、したいな、うん、聞いてみよう。え、ストリートピアノもやりたいな。この前はマネージャーさんが急にね、終わってからやったっけな確か、うん、そう行こうかって言われて、ガオみたいな感じで。全然練習とかもしない、楽譜もなかったから、うん、ね、ファイルで送ったんだよ、ね、写真ママに送ってもらって。動画、あ、待機中動画。みそらちゃんもシャメ会前回一部とキューブやったから待機中動画上げてた。 3DS してたな。ね、明太パークあったよね、あれの小さな記憶。あったあった、写真もあった、ね、海黄昏れるのも気持ちいいかも。だるまありがとうございます。ハートありがとうございます。うん、私も林美玲さんの卒業発表めっちゃびっくりした。びっくりびっくり。でさ、ショールームめっちゃ見てたからびっくりした。あ、ステージね、なんかやってないかな。 ATC ホールにステージありましたよね前は。あのなんかダンス発表会やってはった。ハートとトートイありがとうございます。ね、よしみんの方ミーティングもありですね。面白そう。いいですね、みんなで海を黄昏れるミーティング。いいね、ぜひ報告待ってます。黄昏れる時間がないよしみにはダメです。忙しいですね。
トレカワーク申し込むね、ありがとうございます。豆腐に行きたいなって黄昏れます。あ、そうなんや、黄昏れてる間にヤシミが引いた、そうなんや。ね、あ、でも何したんやの、ケータリング食べるぐらいしか、髪型変えられへんし服も変えられへんし、髪型変えれたらまだいいんやけど、ピアノやりたいですってマネージャーさんにお願いしてみようかな。これ大丈夫か、ゴールデンダルマとレインボースターありがとうございます。確かに NNB が海のステージでライブとかしたらいいのにね。確かに、ヨシミンの方でステージ何踊るんや、ペン玉とかラジオ体操とかこれが愛なのかを踊るとか。ゴールデンハートありがとうございます、かわいい、ありがとうございます。そう、完売ってついてなかったけどかどうかは今日の12時にならないと分かんないけど、追加があるってことは販売でいいのかなと思いつつ、わからないので、とりあえず今ついてるのが書いてないエクセル出しますね今日。ああ、いや一応わかんないからさ。あ、そういうことね。よし見て、何日ガール、誰がセンターなんだろう、誰がセンターなんだろう確かにそこは何で決めるのかな、センター。そう、大阪と横浜の握手会前回抽選があったけど追加がないってことはもう空いてないのか、お支払いまでがあったのかどっちかちょっとよくわかんないんですけど、ぜひお待ちしてます。ハートありがとうございます。タンバリンさん全体やばい一緒にやばい、ハートゴールデンハートありがとうございます。全然話違うんだけど、どなたかがあの今さレジが人じゃなくなってるやん、うん、なんていうのそれって、無人無人無人に対応できませんって書いてて、うん、パソコンは触れるけど、うん、無人のレジって例えばファミマだったり、あ、セルフレジか、セルフレジ、あのそれぞれ仕様が違うやん、スーパーだったりちょっとずつ違うね、うん、それにもうついていけませんって書いてる方がいて、わ、うん、かるって言うねって押しとってそう、うん、わかる、そう、パソコンはそんなに Windows が変わったりパソコン変わってもそんなに変わんないんやけど、あ、もうできたら友人にしてくださいと思ってあれセルフの方が好き、もう呼んでしまうもん、すいませんって、あ、忙しそうな時じゃないよ、なんか全然忙しくないけどなんかもう無人になってる時はすいませんちょっとお願いしますって言ってしまう。これ共感してもらえないのかな誰か。はじめは戸惑う、文字が小さくて見えません、そうわかる、モバイルオーダーダイソーも無人だもんね今。そう、あれセルフの方が好きだな確かに、ね、もう最近ガラッとセルフになったよね。なんか難波のディーソーとかは
はい、こっちですこっちですとかめっちゃやってくれはんねんやんか。そうなん、うん、ずらーっとあって、しかもなんかそんなさ玉ねぎとか人参とかそんなんちゃうやんだから別にピッて押せばそんな大量に買ってへんし、だからスーパーとかやったら刃物とか探したりとかして、ああこう読まれへんやんとかもうね、なんか重さがちょっと微妙に変わったらだけじゃん、なんかスタッフ呼んでくださいとかすぐ出たりとかして確かにスーパーのセルフはちょっとあれよな、難易度高いよね。確かにユニクロもセルフやな、もう完全ほとんどセルフやな。そういえばスーパーまでやってくれるとこ多いけど、スーパーのセルフは確かにちょっと難易度高いよね。でしょ、セブンとかみたいにお支払いだけとかはあれだけど、うん、そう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 、なんかそう書いてる人もパソコンにはすごい長けてるんだけどみたいなことを書いてはって、まあそんなにスペシャル長けてるわけじゃないけど、わかるなと思って、ね、スーパー呼ばれがちだよね、なんか勝手に店員さん呼ばれちゃう、ね、ユニクロ GU すごいよね、多分タグの中にチップが入ってるのかな、どうやってやってるんだろう、なんか入れたらセンサーで商品分かっちゃうよね、すごいよね、あれタグで読み取ってるのかな、どうやってやってるんだろう、確かに仕様統一してほしいよねツミキビタイムパパの現金あかんとかあんのや、そうそう現金でお支払いできませんとかいう店とかもあるよね、それびっくりした。そうなん、うん、あやねが美容院行った時にお支払いの時にすいません現金ダメなんですって言われて、と思って、その時にペイペイとか使ってなかったよ、うん、もうでも3年4年前やで、うん、だからその場でペイペイとか入れてやったかな。ああタッチパネル注文も苦手。そうなんや、タッチパネル注文も好きですね。そうなんや、タッチパネル注文も難しいよね。でもタッチパネルの方が昔からあるイメージある、お寿司屋さんとか。天井からチェックする、嘘でーすユニクロのやつあー確かにもらえるポイントとか、いってらっしゃい、種類はややこしいよね。そうだからあやねたちは店員さんに多分話しかけるのが苦手になっちゃう、どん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 なんかありがとうございますとか、あすいませんとか、そういうちょっとしたコミュニケーションとかが皆無だよね。そう普通でも届けてくれはるやん、あでも届けるのも最近自動とかあるな。いやレジであの例えば657円でした、コソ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 とか探して、あ大丈夫ですよゆっくりでもとか、であすいませんちょっと今5円出すんでとか、そういうのもあったのに今なんかないじゃんそんな。でお店の人もなんか、あすいませんこれって赤とかもありましたよねって言ったら色がね、うん、だからなんか白とかを探してたら、例えば姉の靴下とかこれって赤とかもいっぱいあったけど売れ行き良かったんですよねって言ったらビクッてめっちゃびっくりしちゃって喋りかけられることももう慣れてはれへんねんやと思って、店員さんがねちょっとそれはほんまにびっくりした。あでも喋りかけへんな、うん、なんかネットで調べるやんすぐ、目の前に人がいてても。そう？あの文化どうかな、ゆゆしき問題よ、ほんまそのうちほんまにロボットよ全部店員さん手見たキュイ
五円玉やってほら受け身がちやから関係が悪化するらしいで、積極的に周囲と関わろうって書いてるもん。ああ確かに店員の方が海外の方だとキャッシュレスの方がいいよね。まあね、ナンバーとかほとんどそんな感じだもんね。まあそうなんだけど、そうそう、コミュニケーションの面でね、ちょっとね、その日本だからここあのなんか言わんとしてることを汲み取ってほしいなみたいな。でもナンバーのコンビニとかあの海外の店員さんがとりあえず入店の音だったらいらっしゃいませって言うっていう多分教えられたんか音鳴った瞬間いらっしゃいませっていつも言ってはる。あでもすごいあの微笑ましい気持ちにホッとする。なんかやっぱり一生懸命やってくれてるわっていう、いらっしゃいませ音鳴ったらとりあえずいらっしゃいませって習ったんかな。うん、優秀あのどちらかといえばなんか深夜とかだったら、まあ、いろんな方いるけどすごい優秀だと思う。もうなんか一生懸命やってくれて、あ温めはどうさなさますかってなんかちょっとあの敬語が違うんだけどどうされますってちょっと答えて。そうだよ、ほんとそうだわ。なんかいい便利なんだけどなんかね。そう、うん、あやねのを見ててもそう思う。なんかでは終わりたいと思います。朝からありがとうございました。体調も良くなりました。しばらくは鼻声ですがすいません。しばらくは鼻声ですが喉は痛くなくなりました。今日の12時から握手会と写メ会&肩叩き会とオンラインお話し会の申し込みがスタートします。お写メ会は追加していただいたので7部です。ぜひお待ちしてます。はい、ぜひお待ちしてます。朝からありがとうございました。また朝ツイートするのでそれは見てくださると嬉しいです。今日も頑張りましょう。木曜日、今日と明日を乗り越えれば土日ですよ。頑張りましょう。昔の八百屋はそうだ、ザルがあった。ヨシポポさんありがとうございます。12位、A8さんありがとうございます。11位、ケンティさんありがとうございます。10位、コシオさんありがとうございます。9位、バンチョさんありがとうございます。8位、ソラさんありがとうございます。7位、ノボキチさんありがとうございます。6位、サカさんありがとうございます。5位、ウーカメインの箱押しさんありがとうございます。4位、よしくんありがとうございます。パチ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 。そして3位はドゥルルルルドゥン、みょんさんでした。ありがとうございます。パチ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 、ありがとうございます。そして2位はドゥルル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 ドゥン、みょんさんでした。ありがとうございます。パチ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 。そしてこの配信の1位はドゥルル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 ルン、あさがさんでした。ありがとうございます。パチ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 、ありがとうございます。ありがとうございました。皆様ありがとうございました。12日に世代交代前夜公演ありますのでぜひお待ちしております。あったかくしてありがとうございます。皆さんも体調気をつけて、12時から申し込みスタートです。ぜひお気軽に、ショールームを見てくださっている方もぜひお気軽にお待ちしてます。
握手会も。写メ会はね、ほとんど喋る時間はないんですけど、写真が撮れるイベントです、携帯で。なのでちょっと喋るのはドキドキって方もお気軽に来てもらえるかと思うので、ぜひお待ちしてます。思い出を写真に残せます。たこ焼きをポーズしましょう、一緒に。ではでは次の配信も来てくれるかな。またねー、バイバーイ、良い一日を。